はじめまして。ごめんね、なんでいいんじゃないって。ごめん、なんでいいの。ごめん、でもさ、だって電話だって出てくれないし。5分だけ話させて。僕はね、僕はリュウタが好き、リュウタのことが好きだし、お母さんのために一生懸命働いてるリュウタが好き。だから僕にも手伝わせて。迷惑かけらんないよ。その迷惑かどうかってこっちが決めることじゃん。会わなきゃよかった。会わなかったらこんな辛くなかった。今まではちゃんとできてたんだよ。僕が買ってあげる。リュウタの専属の客になる。月に10万円それしか払えないしけた客だけど、そんなの無理で、そんなの割に合わないって言うんだったらもう諦めるね。もうあなたの前から消える。どうする？リュウタは決めていいよ。一緒に頑張ろう。